どうもーとピスタチオです。よろしくお願いいたします。ピスタチオのエドスタトスロゴス。さあ始まりました。ピスタチオのエトスパトスロゴスでございます。お願いいたします。よろしくお願いいたします。どうもお願いします、はい、さあこちらの番組はですね、はい、我々ピスタチオがですねキコーナさん2店舗に行きまして、はい、とにかく獲得枚数、はい、1人3333枚を、目指そうという番組でございます、はい、そして、レギュラーが先行したらどんだけ出てても、はい、その回の獲得枚数は0枚になってしまうという、はい、大変厳しい戦いでございます。そうですね、はい、今回ですね、はい、2店舗目でございます、はい、こちらキコーナ府中店さん、いつもお世話になっております。ありがとうございます。さあということで、はい、まあ7回終わってんのかな今までね。終わってますね。7回終わって、私はもう3333枚、はい、獲得しております。そうなんですよ。終わってんのももう用なしですね。そんな言い方しないでくれる。用なしなんですね。用なしではないでしょう。すいません。それはすいません。ありがとうございます。伊地さんはどうですか。はい、私はですね、うん、前回までがですね、はい、2163枚だったんですけども。2163枚、はい、2133枚です。あ、33枚。2133枚だったんですけれども、うん、前回ですね、うん、ちょっとの枚数で終了ということでですね、うん、63枚を出すということで、はいはいはい、今、はい、こうやって両手でやってますけど、実際片手で収まる。そうです。さっと流してさっとさっと終わりましたね。63枚前回63枚ゲットしたのでですね、合計がね2199枚ということで、だからね、うん、ちょうど今回終わりで、はい、ちょうどこのぐらいの枚数で3分の2なんで、うん、枚数も3分の2、うん、回数も3分の2なんで、うん、ちょっとだけまだちょっと余裕あるかな。でもちょっと怖いです。正直だからここでゼロだったらまだ大丈夫だけど、結構ギリギリの。そう、僕振り返ってもらったらね分かると思うんですけどね、うん、1,2,3,4 回目ぐらいまですごい絶好調だったんですよ。絶好調よ。そっからですね、うん、ぐーぐーぐーっとブレーキがかかってるんで、うん、ちょっとドキドキしておりますけども、まだこんな感じでドキドキとかやれてるけど、はい、今回ってちょっと勝負どころっちゃ勝負どころ。そうです、勝負どころです。でも逆に今日決めちゃう可能性もあるからね。決めちゃう可能性ありますね。決めちゃってよ。でもなんか決めたくないのもありますよね。なんでよ。なんか決めたいんだよ。いや決めたいよ。それなんか芸人としてはまだ決めない方がいいんじゃないかなみたいな。まあまあどうなるか分かんないです。そうですね、行ってみましょうかね。どうします、行きます。行くよ行くよ。どうします。なんで行かないの。なんか怖いですよね。ここでずっと話す2人で。はい、なんかね。どうしましょうか。行きますか。じゃあ行きましょう行きましょう。行きましょうか。はい、それでは今回も頑張ります。行ってきます。さあ入ってきました。入ってきましたよ。今日はちょっと比較的空いてますね。そうですね、うん、いい感じです。いつもパンパンだけども、今日平日ですからね。そうね、はい、はいはいはい。どうします、伊地さん。どうしましょうかね。 やはりここのね、いつものここね、うん、いつものここ。そしてこの真ん中屋も結構出てるんですよ。真ん中屋もいつも出てるイメージあるんだよな。うん、なるほどね。難しいね今日ちょっと。空いてますよ。ファンキー2が、小沢さんが好きな。ファンキー2ね、これいいよね。開いてますよ。実際開いてんでファンキー2売ってますからね、はい、もう私はちょっと開いてるのダメだったんでちょっともう怖いんで今。なるほど、はい、ファンキーはちょっと避けようかなと。私はアイムで行きますけど。アイムかな私は。うん、この辺もあるんですよ真ん中。ほら100回転以内に2回ビッグビッグって引いてますもん。そう、ここもありよ。そう、真ん中出てるイメージあるんだよ。やっぱ捨てがたいのは角よ。そしたらこれでしょ。これもあるよ、ほら。あるよ、あるよ。いいよ。いや、これじゃない？いいんじゃないですか。そっち行きます？彼行きます？じゃあ、私ここ行きますよ。ちょっと待てよ。あれ？あれ？これ2回だよね。いいですね、ガチで選んでます。100回出ない2回引いて、これなんかこれもありそうだな。俺も角。角行く？角行く。じゃあ私ここ。はい。さあ決まりましたので早速行きましょうか。早速打っていきましょうか。行きましょう。はい、せーの。はいはいはい。ちょっと待ってくださいね。はい。せーの。よし。はい。そんなもんよ結局。あら。皆さん早々に
実はですね、伊地知さん台決めるとき慎重にもう一台、そう2台で迷ってたんですよね。2台で迷ってましたよね。はい。でここ席すいてすぐ台移動しようって言ってたんですよ、カメラ回る前に、はい、その台すぐ座られて、お座り一発ペカビッグ、ペカビッグでした。行かれてますね。行かれました。あーうん立ち込めてますけどでもね、うん、今回ね、前回平井堅さんでスタートした直後、はい、なんかすっごい嫌な予感ずっとした、ね、言ってたよね、今日は危なそうって、うん、ただ今、うん、この府中店さん、うん、すごい出そうな予感してます、うん、あらいいじゃない、なんでだろうね、やっぱ小沢さんが横にいるからなのかな、やっぱりね、結局ね、なんなんだ、やっぱ小沢さんが横にいるからなのかな、ごめんね、なんか平井堅では離れちゃってさ、やっぱ小沢さんが横にいるとでそうな空気になるのかな、やっぱりね。やっぱ今回ちょっと席この順番じゃない、はい、この府中店で一番端っこ座ってるんですけど今、はい、結構この台2人で並びで打つこと多いじゃない、でも久しぶりな気がするけどね、このね、そうなので前は結構打ってたけど、だいたい伊地知さんがこっちなのね、多いね、で私がそっちなの多いね、これ久しぶりにこの角台打って順番逆っていうのは、はい、ちょっとなんかイレギュラーなことが起こりそうな、でも小沢さんが先にそっちをなんか入れましたからね、そうなんです、角がいいって今日は、そうなんです、バカズラこいて、ね、なんでそんな言い方すんの、え、さっきまでなんか隣にいてくれないとダメだみたいなこと言ったけど急に悪態つき出す、バカズラこいて、なんでバカズラをこいてないでしょ、カカがいい言ってない、言ってない、バカズラこいてましたね、言ってない、言ってない言ってないよ、ね、言ってないよ、そんな言い方しない、アホ面こいていやどっちでもいいけど、バカ面でもアホ面でもどっちでもいいけどさまあだから結局2人でやっぱ3000、おい光った、おいしゃ来たぞ、はい、おいビッグ素晴らしい、あれあれ、何ですかそれは、時間稼ぎですいやいやいや、じゃあなんとかうちとか言ってよせめて、いやいや時間稼ぎです、時間稼ぎって言わないはっきりとせめてごまかしながら時間稼ぎ、時間稼ぎでしたダメダメ、そんなはっきりしちゃダメ、飲みにとか行ってます、全く、あなんかやっぱちょっとまだ自粛ムードもあるし、まっちゃんたくちゃん、まっちゃんたくちゃんで、え、まっちゃんたくちゃんで、全く、はい、全く行ってないですか、まっちゃんたくちゃんで、はい、この間久しぶりによ、はい、あれ何時ぐらいだろう、9時ぐらいに、はい、東京駅の朝の、違う違う夜の、夜の、え、21時ごめんなさい、あ、夜の、夜の、ね、夜の21時ぐらいにさ、はい、東京駅のエスカレーターさ、はい、東京駅のどこの、どこのですか、いや駅の構内の、どこいっぱいあるじゃないですか、どこの場所の、あの総武線快速に乗りに行くエスカレーターがあるんです、あ、はい、そこのエスカレーターね、そういっぱいあると分かんなくなっちゃうから、そこですね、ごめんなさい、はい、でさ、はい、グデグデになってる人見つけて、グデグデっていうのはどこがどういう風にグデグデ、いやだからもうこんな状態よ、こんなって、あ、この椅子に座ってどうぞ、こう、違う違う違う、パチンコ台がもう話せないね、この話できないね、スロット台があってこうやって、じゃじゃエスカレーターでって言ってるじゃん、もう話せないよ、だからエスカレーターにこうジャグラーついてる場所があるのかな、ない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 、視聴者は思っちゃうんで、思わないです、思わないです、そんなこと、そんなエスカレーター見たことありますって、逆にいやそう思っちゃわない、ね、心配なんですよ俺は、視聴者の方が多分ジャグラーを販売してるお店でもそんなことないです、心配しちゃうんです俺、心配しないです、もうできないねこの話、すいません、はい、もう一度いいですかじゃあお話、え、もう一度いいですかお話、で、東京駅でね、はい、夜の9時です、21時、はい、まだまだ早い時間じゃないですか、はい、東京駅のエスカレーター下っていくところで、はい、このもんだっても怖い、ジャグラーの台ですか、だからどういうつもりあなたね、心配になっちゃって、見てくれてる方が、何あれこれ話ちゃんと通じてるかなって心配になっちゃって、うん、ごめんなさい、通じてると思うけどもうしないこの話
もうできません、 あなたのせいで。ふてくされちゃいました、ふてくされちゃった、はい、相方に邪魔されるとは、ね、聞きたかったよ、まあ、っていうおじさん見つけたよっていうだけの話だから。え、そんなかい落ちなしかいやばっ、え、落ちあったところで、ちょっと待って、ちょっとエスカレーターでグターってなってる人がいたってだけの話ですか、うん、落ちあったところでもうこっちは喋らないよ、そんなちょっと待ってこっち踊られてたらさ、そんなグターってなってる話、うん、だけだとしたら、うん、感謝してください僕に、ね、邪魔してくれてありがとう、これあの邪魔しなかったら使われてないですひどいですよ、皆さん分かんない、そんなお家あったかもしれないけど、わざわざあなたのせいですからね、わざわざ今飲み行ってますかって、うんうん、こっちの話題からまず聞いといて、うん、満を持して実は私ですねって入ってきて、うん、ぐたってしてるおじさんいましたっていうだけの話だったら、うん、二度としないでくださいもう小沢さんひどいです、100超えちゃいました、そんなこと言ってたら、ほらあら、あの台だったか、ほらあの台だったな、あの台だったのか、もうこうなっちゃうとよ、うん、こうなっちゃうと前回まずいよあれでも大丈夫、最初言ってたじゃん調子いいよって、うん、こうなっちゃう前回まずい、はい、おい見て、ほら300回転でやめますって言ったよね、うん、288回転こういうことです、分かってる、ギリギリってことね、僕分かってるんです、あらバケ、はい、これまで分かってました、今ここがバケハで正直分かってました、言わなかったけど分かってました、ここまでは想定の範囲内、ちなみにじゃあ次何回ぐらい、次70いくつですね、70いくつ、はい、でもうビッグってことね、ビッグで、なるほど、70いくつのビッグでもちょっと70いくつまでピンポイントやってるのちょっと難しいんで、うん、1000以内にしてもらっていいですか、ダメです、幅が広すぎる、1000以内でボーナスどちらかにまで緩くしてもらっていいですか、ダメです、ダメです、予想でも何でもないから、それで当たった場合、うん、賞金100万円で、ないです、ないです、誰が出すんですかそれ、小沢さんの、うん、両親いや知ったこっちゃないし、うちの親からしたら、ダメですか、ダメです、嘘でしょなんでいけると思ってんの、ダメか、ダメよ、さあ200超えた、なるほどな、やめる気ないし、200超えたらやめるってさ、いやこれだけ打ってね移動します、あするんだ、私は、はい、ここいいっすか、さあファンキージャグラー2に移動しました、お、ちょっと肘地さんが開いてんでちょっとやられてた台なんですけど、515回ハマってビッグ2回レギュラー3回ということで、当たったらサクサク続いてくれるんじゃないかと期待して、肘地さん、はい、この動画のですねアップされてる今日この日がですね、はい、クリスマスなんですよ、そうなんですよ、ちょうどそうなのでちょっとね、うん、小沢さんに聞きたいことあるんですけど、何、今までの、うん、ゴールデンウィークのエピソードかなんかありますか、ゴールデンウィークなの、なんでクリスマスじゃないの、え、クリスマスじゃないの、クリスマスとゴールデンウィークってほぼ同じ日なんで、同じじゃないです全然、ゴールデンウィークいやクリスマスのエピソードでしょそりゃ、クリエピ、クリエピよ、クリエピよ、クリエピね、うん、初めて付き合った彼女とクリスマスにデートして、あ、小田さんね、そう、はい、高校生の時だよ、でも小田さん、何、嘘はなしにしましょう小田さん、何がよ、付き合ってたって嘘はやめてよ小田さん、いやいや初めてできた彼女高校1年生よ、嘘は良くないよ、本当なんだろうね小沢さん、本当だよ、やめてね小沢さん嘘は、学園のアイドルと付き合ってたんだから私は、うん、でデートでさ、はい、イクスピアリに行ってね、イクスピアリ、イクスピアリっていうのはあのディズニーランドの近くのですね、そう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 、ショッピングモールですね、ショッピングモールに行って、ね、はい、だ風船を作ってる、風船というのはうん、ちっちゃい子とかがよく持ったりして、そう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 、ふわふわしてこう棒がついたりして、こう可愛いやつですね。そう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 。はいはいはい。でそれをね作ってるピエロの方がいらっしゃったんですよ。ピエロというのは別名道化師と書いて、うん、今ここにジャグラーで出てるような、うん、こういうパフォーマーとか、うん、
スとかする人ですね。うん、あの、はい、いらないねそれ。え、一個一個の説明いらないね。いや、またさっきみたいなことが起きるんじゃないかと思って一応大丈夫よ。それで最終的に、うん、あのおじさんが泥酔したっていう話じゃないか。いやいやいや、ここからそこのおじさんに行かないです。そして東京駅に行って帰り、うん、東京駅に行って、うん、エスカレーターのおじさんが泥酔してた、うん、なんじゃそらになんないように大丈夫大丈夫です。大丈夫っす。で、あの彼女が可愛くてさ、はい、やっぱり、はい、私あの風船がいいと、クリスマスプレゼント、はい、したらあの犬とか作ってくれるじゃない。はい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 、なんかハートに囲まれた。あ、すいません、光りました、すいません。ああすいません、タイミング悪いわ。全部イルミネーションが点灯しましたんで、すいません。おい、うまいこと言うな。イルミネーションが、55のイルミネーションが点灯しました、すいません。素晴らしいね。はい、おい、ナイス。クリスマスのイルミネーションよりいいね。僕には欲しい光があるさ、それはパッパッパッカッコゴーランク、チャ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 ゴーランク、アイムジャグラーということでね、久しぶりだね。イジスさんのこの陽気な歌聴けるの久しぶりだね。すいません、小田さん、はい、話の途中で申し訳なかったです、すいません。で、風船をね、はい、がいいっつって、あのわざわざハートを、ハートに囲まれた2匹の犬がチューしてる風船作ってくれたのよ。おー、粋なことしますね。粋なことしてくれるでしょ、ピエロさんも。そう、で、すごい嬉しいって言って、はい、やったやったっつってさ、で、喜んでくれてよかったと思ったの。はい。で、2週間後ぐらいした後に、はい、初めて彼女ん家行ったらさ、はい、シワシワな状態でゴミ箱に捨ててあったわ。悲しいですね。悲しいよ、クリスマスの思い出ですよ。僕もちょうどクリスマスの思い出でですね、はい、エクスピアに行ったことあるんですよ。初めて付き合った彼女と僕も。あら、一緒ですね。はい、初めて付き合った。やっぱエクスピアに行くじゃないですか、やっぱり行くね。はい、うん、行ったらですね、ちょうどうん、ピエロがいたんですよ。うん、彼女がね、うん、そのピエロのを見て、うん、私あの風船がプレゼントとかいいって言ったらですね、うん、そのピエロがなんか、まあ、僕らカップルだと思ったんでしょうね、うん、気を使っていただいて、うん、ハートの中でですね、うん、犬が来てる風船を作ってきたんですよ、僕ね。おで、ちょっと待ってくれよと思って、うん、なんでこんなことするんだよと思ってね、パッと見たらですね、うん、ピエロじゃなくてですね、うん、エロピだったんですね。うん、以上です。何言ってんの？え？何言ってんの？え？じゃなくて、だピエロじゃなくて、うん、ただのエロピだ。だから説明すればするほど分かんなくなってくるの、いじっちゃん。え、何ですか？説明すればするほどわけが分かんない。嘘はやめてねって散々自分で言ったじゃない。嘘かどうかは言えないですよ、そんなのことは。え、嘘かどうかわからないですよ。じゃあ本当なんですか？本当かどうかわからないですけど、うん、唯一わかることがあります、僕に。何ですか？ピスタチオ一日、うん、エピソードトークで、うん、おすべりしたということです。気づいた。あ、気づいてる。はい、 あんだけ笑う、うん、カメラマンさんが、うん、苦笑いでした。そうですね、今ね、今冷たい目してるよ。はい。あと一つだけやっぱ状況説明するとですね、はい、ピスタチオ一日、うん、今、うん、背中に汗をかいてる、うん、あら、いいじゃない、冷たい汗、いいですね。いいじゃない、いいじゃない。おいしかった。おいおい、お願いします、しゃっシャッサイバケバケと。もうハマってる台に座るのは怖いよ、私は。まあね、わかるよ。イジスさん、はい、キコーナス中店の店長イトピが見に来ましたよ。あ、来ましたね。来ましたよ、ピーイトが。この私の天敵イトピが来ましたね。イトピ、なんすか、頑張ってください。だって
ヒトピ来ましたね。頑張らせてくれよ。なんか私の台のデータ見てニコニコして帰ってったよ。いいですね、ヒトピ。天敵だからな、あの人は。ただなんか不思議ですね。何？小沢さんに頑張ってくださいって言ってきましたけど、うん、伊地知さんすぐ近くにいるんですけど、うん、私には頑張ってくださいなかったです。なんでだろう。どういうことでしょうか、これは。あれ、ヒトピ嫌いなのかな。あれ、ヒトピー、ヒトピー、伊地知のこと嫌いなのかな。ヒトピー、ヒトピーいつも伊地知のツイッターリツイートしてくれるのに嫌いなのかな。ヒトピー次から来た時は伊地知さんにも挨拶してね。また俺に文句言われると思ったのかな。そうだよ、また出ねえじゃねえかよって言われると思ったのかな。やっぱりクリスマスっていうのはあれですか、伊地知さん。はい、恋愛するにはやっぱいい時期ですか。でもだからクリスマスで別にそのデートをさ、うん、しようとか、うん、二人っきりで過ごそうって別に思う必要はないのよ。ほう、まあ、一番効果的なのは、うん、やっぱりクリスマスにグループデートとか、あ、いいですね、クリスマスパーティーをみんなでしよう、うん、そしてそこだからみんなね、うん、クリスマスまでに恋人を作らなきゃって思いがちなんですけどね、はいはい、クリスマスまでに焦って恋人を作ると、うん、あんまりいいことがないですから。あれ、クリスマスまでに恋人を作ろうではなくて、うん、クリスマスを機に出会おうとか、クリスマスを機に恋人を作ろうと思った方がいいです。までにじゃなくて。それなんで、あのクリスマスまでに彼氏彼女を作ろうって思うのは良くないっていうのは何で。やっぱいつまでに作ろうっていう期限を作る決めるっていうのがあんま良くないです、基本で恋愛には。あ、そうなんですか。はいはいはい。ほう、妥協も生まれちゃいますし、うん、そうだからあんま良くないです。なるほどね。冷めちゃうんで、やっぱ期限を作るとそれが終わると。あ、そのためだけに付き合ってるから。そうですそうです。私はもう家族でやるしかないですから、そういうのは。今来ました。何ですか。カメラの前に来ました。家族でやるしかないって言いました。いやいやいや、そういう意味じゃない。今来ましたよね。そういう意味じゃない。で、しかないってことを心の中では、うん、本当は普通のことしたいけど、うん、もう仕方がないんだ、いじっちゃんさ、というのが現れちゃってました。いじっちゃん、そんな上げ足取るような真似しないでさ。いいじゃない、そんなんは。ちょっと聞き流してくれりゃさ。そんな言い方よくないな、やっぱり。家族でやるしかないですよ。ねえ、僕だったら彼女、あの家族とできて本当に幸せだと言いますけどね、うん、言えるかな、本当に。小沢さんは家族でやるしかないと言いましたから。実際やっぱこの番組でジャグラで出すことより俺の好感度を下げることに必死になってるから、やっぱりそりゃ良くないよ。よくないですか。よくないよ。気になっちゃったね、ちょっと。いや、すいません。俺だって楽しみだよ、そんなもん家族でやるの。すいません、ちょっと。そりゃさ、初めてね、子供ができて家族でできるんだから。はい、光った、ありがとう。光りました、光りました。プレゼントですよ、プレゼント。プレゼントだね。ビッグ、こっから、こっから。ありがとうございます。あと1時間、もう半分、もう半分、もう半分か。はい、お、はい、危ない、はい、てってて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 てビッキーズさん出ました。ちょくちょく言うけどね、ビッキーズさん、伊地知さん。ちょくちょく出すんだよ。急にビッキーズさん、スチコさん、スチコさんです。スチコさんが昔組んでたコンビのな、ビッキーズさんですね。はい、お、はい、おろろ、ついに来た。これで、そしてこうですよ。はい、はい、来ました。クリスマスプレゼントかな、これが。あの、いいじゃない。やっぱサンタさん見てくれてるよ。そうですね、うん、本当にこんなサンタさんは嫌だ。お、どんなの。シングルマザーの家ばかり訪問する、やだな。やだな。あ
カメラマンさんが今首振ってました今。あれ、それはないっていう。ダメですか？首振ってました。あれれ、こんなサンタさんは嫌だ。うん、どんなの？服装バッチリだけども、うん、ソリじゃなくて4トントラック。あら、やだ。業者感出てる。やだ。あら、あ、うなずいてます、うなずいてます。あ、いい、いい。これはうなずいてました。いいですか？これはうなずいてました。あららら、らこんな、うん、子供は嫌だ。あ、子供。クリスマスが近づくと、うん、お父さんに媚びを売り出す。あ、いじちゃん。はいはい。それね、はい、俺俺ちっちゃい頃任天堂64が欲しくて、はいはいはい、お父さんに、はい、ああ、今年はサンタさん任天堂64持ってきてくれないかなってずっと言ってた俺。なるほど。しかも小沢さんちは言ったら、うん、買ってくれるだけの財力があるから、ね、そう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 、財力はあるから。こんなクリスマスプレゼントは嫌だ。お、どんなの？靴下。なるほど。靴下の中に靴下入っててもちょっと嫌だなと。こんなクリスマスプレゼントは嫌だ。お、どんなの？株券。嫌だね。こんなクリスマスプレゼントは嫌だ。はい、どんなの？はい、乗ってたサンタさんが乗ってたソリをそのままプレゼント。なるほど。やだね。ちょっと鼻で笑ってる感じです。はいはい、やった。こんなクリスマスプレゼントは嬉しい。お、ペカリ。よいしょ、ありがとうございます。あー、バケっぽいな。これはバケですね。バケが嫌すぎて、うん、ビッグをビタに押したらスルッて滑っていきましたね。あー、バケですね。嫌でしたね。嫌ですね。さあ、私100超えて120まで回ってます。ちょっと大移動見ようかな。お、え、はいはいはい、さっきまでイジさんが、あ、やばい、あ、バケ、バケが3-3ですよ。危ないです。こっち行こうかな。ねえ、さあ、さっきまでイジさんが気になってた台に開いたので、はいはい、座らせてもらいました。全部飲まれてました。あ、飲まれてたね、多分飲まれてました。飲まれてたと思う、うん。すぐ光りそうだけどな。うん、353回回ってるから今。今合算いくつ？はい、俺も行けた。おい、おい、ウェイ。ここ僕勝負どころですよ。そうだよ、3回3回だもんね。そうですよ、ね、行きます。せーの、の、あー、負け。ビッグー、よかったね。ビッグースビッグースになった。大事よ、もう決まっちゃうよ。そしたらもう決めちゃって、決まっちゃうよ、決まっちゃってる、決まっちゃうよ。そしたらやっぱりね、はい、ナダルってすごいなと思ったんですよ。何ですか？うちの息子が生まれてもう7ヶ月になりましてね、はい、この放送で今日。あ、もうそんなに。はい、やりました。ごめんなさい、小田さん、ごめんなさい、小田さん。お子様のエピソードの前にすいません。はい、あら、じゃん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 、ガチョン。あれ、谷圭さん。はい、光りました。はい、ありがとう。イエーイ、ビクビクビク。小田さん、はい、あの、思わずやっちゃったみたいな恥ずかしそうにやめてもらっていいですか？照れながらやるならやめてください、小田さん。ナダルがね、はい、すごいなっていう話なんですけど、はい、まあ、うちの子供が生まれても7ヶ月になりまして、はい、お早いですね。早い、あっという間。ちょっとずつね、やっぱね、笑ったりするのよ。まだ言葉は喋んないでしょ？言葉は喋んないけど、あう、あうみたいな、はい、そうで笑うようになってきた。感情が出てくるようになってきた。
そうでね、まあ、家でだからさ、はい、子供にさ、はい、行っちゃってるとかやるの？いや、やるんですね。もちろん、いや、やっぱじゃないのよね。やっぱり やっぱやるでしょって、もう当たり前の儀式みたいな。それやるよ。はい、受けんのよ。ナダル行っちゃってる。キャッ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 。なんで小田さん、はい、そこは何ので笑わせてください。小田さん違うのよ。で、次ね、はい、ちょっとクッション持って、はい、いないいないバーが受けるから、はい、はい、ひょっこりはん、はい、キャッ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 ってなんで、はい、じゃあもういけるだろうって、はい、なんのこんな顔してんの。白目ダメなの小田さん。はい、ほんとごめんね、先に言っちゃって本当にごめん小田さん、うん、本当に言ったよね。本当に反省する小田さん。そうだよ、やっぱやってるから。何のもちゃんと子供ちゃんとね、うん、小田さんどうですか、ちょっとどっちに似てきました。いや、お子さん生まれたては奥さんだったのよ。はい、ちょっとね、俺も入ってきたと思う。あ、危ない。危なくない。何危ないって。危ない。それはそれはかわいそうよ。かわいそうって何。それはどういうこと。でもね、大丈夫、安心して、はい、目は奥さんだから。ああ、よかった。ああ、もう大丈夫、目は奥さん大丈夫よ。小田さん人小田さん目以外はいいんだ鼻とかはすごい小田さん高いし、うん、綺麗な鼻してるから。目が全てをダメにしてる。目が全てをダメにしてる小田さん。おい、親に謝れ。小沢家の目だもん。おい、小沢家の目、小沢家に謝れ先祖代々に謝れ全員に目パッチリしてます。よかったわ、それはよかった。はい、らしいですよ。俺も小沢さんが最近さ、うん、ブログやめちゃったからショックよ俺は。あれ、ノート、あれ見てたの。ノート、いつの間にか。そうなの。え、やろうかな。じゃあ、あ、見てたの全部。いや、そんなに見てないですけど。そんな見てないんかい。何個かは見てよ、何個かは。あ、見てた。面白かった。いやいや、面白くはなかったですけど。いや、でも楽しみにしちゃってるじゃん。いや、別に面白くはなかったんですけど、見てましたっていう。いや、心の中で面白いと思ってた。そのじゃ、逆に言いたいけど、うん、面白かったんでしょ、面白かったんですかって言ってますけど、うん、あれ、あれ、笑わせようと思って書いてないですよ、絶対。笑わせようと思って書いたんだったらちょっと間違いです。たまに笑わせようと思ってた。おさんさんの奥さんもブログ書いてるんですけど、はい、これ見比べてほしいんですけど、うん、奥さんの方が分差あります。あのね、奥さんのすごいね、奥さんのやつなんかほっこりするんだよ。あの、ね、奥さんのブログは分差にことに関してだけ言うとね、はい、奥さんのブログマジで面白いと思う。そう、奥さんの方が全然、うん、文章が豊かなんですね、うん、これ残念ながら。これはね、あの人面白いよね。だから見比べてほしい。ぜひ小沢さんの方と奥さんの方、うん、なんかね、文章にするときね、面白い表現するのよ、うちの奥さん。そう、奥さんの方が面白いです。なんかぜひ見ていただきたい。あと30分。お、あのエトスパタスロゴスのコメントに来てたんですけど、はい、ついにあんだけ打ち方が気持ち悪いだうざいだ言われてた小沢さん、はい、目押し成長しましたねというコメントいただきました。書いてましたね。ありがとうございます。おめでとうございます。やっぱ人っていくつになっても成長していく生き物なんだなと。小沢の成長期ね。うん、やっぱその初心者というかあんまり打ったことない人って、うん、もうまあこう押すわけよ、うんうん、ちょっと慣れてくると、うん、もう人差し指なので、もう常連、慣れてる人、うん、中指だから。もう中指で打ってる人はもうスロット打ってます。これはもう打ち方分かります。そうだね、これでもう分かります、打ち方。あ、でも確かにそうだ。なるほどね。やっぱ俺クラスになるとやっぱこういう打ち方するから、小指、薬、中指っていうね、指変えるっていう打ち方あります。それでいいですね。はい、それで大丈夫ですね。一旦どうぞ。一旦お返ししますじゃないですか。一旦あなたの様子見て変える可能性ありますよ。一旦お返ししますじゃないんですよ。
私のクラスになるでも違いますよ。どうなります私からこうですよ、はい、もうゴーゴー乱暴しちゃう。ここ何言ってんすか。ここのゴーゴー乱暴しちゃう。何言ってんの、何言ってんの。何ですか勝手なあの音つけなくていいから。はい、うん、止まらないじゃん小田さん、うん、一旦お返しします。一旦お返しします。一旦もらいます。一旦お返しします。なるほどね。もう私レベルになるとこういうことだから。すいません、もうこういうことや私、はい、肘で上を叩くっていうのやるから。大丈夫ですか。いいですか。それでどうぞそれでいいですか小田さん。どうぞ僕クラスになると違いますよ。どうなりますか。僕クラスになるともうこうです、うん、もう押すじゃないですか、うん、もうトゥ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 。あ、押しちゃってこっち。もうやめよ、もうやめよ。トゥートゥーなどでこう押しちゃうっていう、うん、うん、もうやめよ。もう2回目で失敗してるからやめよやめよ。今の完全にカメラマンさんに、あ、こいつら時間稼ぎしてんだってバレたいやいやいや、うん、時間稼ぎじゃないですよ。やめようやめよう。ちゃんとやってますよこっちは。やっぱこれしょうがないんだろうけどさ、はい、さっきまで打ってたファンキージャグラーに、はい、座ったのよ人が、はい、ちょっと結果気になっちゃうね。後ろ振り向いちゃうよね。まだ出てはない、まだ出てはない。103、おいおいおい、ここ大事ですよ皆さん。おいはい、うわっ、いてて、おめでとうございます。いてての、ての、てちょっと私大移動考えてます。あら、ここに来て、ここに来て、あらら、残り10分ですか。残り10分の大移動、すごいね。この決断がどう出るか。イジチが移動する台はこれだ。隣来た、これだ。なんでまたそんな即決でこちらの台に。ずっとね、うん、この台も気になってたんですよ。なるほど。はい、早い、こういうことだよ。言い方なんだよ。素晴らしい、はい、素晴らしい、すごいね。こういうことです。いった、はい、こういうことでした。見事、はい、はい、はい、こういうことで、はい、いいですね。集中してますね。行くか行かないかの瀬戸際だからね。なんか僧侶みたいになっちゃったじゃん。なんかもう山こもってました。大丈夫ですか。山はこもってない。いや、分かってんのよそれは。例えて言ってるだけだから。あ、あと5分、光りそう、光りそう。このまんまで多分ギリギリまだ行かないぞ。俺届いてない、まだ行かず届いてない。なるほど、これは。おっしゃ、光った、おい、頼む、お願い、うわー、はい、おい、おい、びっくりした、おい、おい、おいしょ、おいしょ、危ない、これは危ない、嫌な予感、これは嫌な予感する。おい、ナイス、よいしょ、いいよ、いしょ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 、はい、お疲れ様でした。出演終了ということで。お疲れ様でした。はい、まあ、結果から言いますとですね、はい、私一応報告しますと、はい、ビッグ4、はい、レギュラー4、はい、で、獲得枚数が244枚。お、いや、なかなか厳しい戦いでした、はい、ちょくちょく台も移動したりしましたけども、4の4。なるほど、はい、なかなか厳しい戦いと。まあ私のことはどうでもいいですよ。伊地さん今日達成したのかしてないのか、まあいいとこだったと思う。これはですね、はい、
私、はい、今までが、うん、2199枚だったの で、はいはい、そうです、今回獲得枚数が、うん、1134枚いってれば、うん、達成ということになります。はい、1134枚、1134枚を超えていたら、うん、達成ということになります。シーズン4もう気持ちよくいけると、いきます。はい、今回、はい、獲得枚数はドゥルルルルバン奇数です。いや、なんの、はい、と言って言いましたけども、ありがとうございます、発表いたします、正式に、すいません、ありがとうございます。今回獲得枚数は5枚ということで、ギリギリ達成できる。うわ、ギリギリです。ギリギリだ、なので次回129枚だと、もうほぼいったね。いや、何があるかわからないですから。まあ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 、あと129枚ですよ。これで逆にいかなかったら怖いですよ僕は。いや、素晴らしいですよ。これもうちょっとだったね、だからね。こうなってくると本当にさっきの60枚とか聞いてきますから。聞いてくるね。これは1店舗目の開いてんのね。 あと129枚目指して、なるほど、ちょっと楽しみ、頑張りたいと思います。また次回、はい、いけるのかいけないのか、そうですね、皆さんもぜひお楽しみに、はい、お願いします、見ていただきたいと思います、はい、ということで、もしよろしければですね、チャンネル登録、コメント、高評価の方よろしくお願いします。ぜひともお願いいたします、はい、はい、というわけで次回もまた見てね、見てね。